6マスで23明日でイブー。 Oh my god。 いいよ来なくて。めっちゃくれーごめん、カーカン、カーカンとそんときながら、あ、カーカンなんか持ってるよ、なんか作ったよ。おお。私お化けみたい、まだ何もしてません。あーちょっとなんか頭が忙しい、はい、今日の弁当はこれね、メンミーだ、つけといたのよ、醤油だなんだらいろいろに。でもこんな色になる、これチキンですね。ちょっと今焼いてます。なかなかいい感じじゃない。私これつぐみだれと一緒に食べたいかも。つぐみだれ、つぐみ汁とか言ってねこれ終わったらこれをぶっこんで焼いて、ガーリックと一緒にと、あ、やべ、開けちゃったまあいいか、ご飯はできたでしょ。開けちゃったからちょっと微妙かもしれないけど、すいません。楽しい楽しい孫との遊びをママは楽しんでます。あそれこっそり今逃げようと頑張ってる。ママ遊んであげて、ついてくるの絶対。だってあの二人がいないの気づいたら大騒ぎになるもん。ダグラスがダーナスを連れてちょっとショッピング行きたいみたいな。出かけたで、子どこが分かったらもう大騒ぎになるわけよ。だから、うん、ちょっと出られないなみたいな。でもちょうどママが遊んでくれてたからもう今から。すごいね、ジョア。何この鼻くそ。Let me see 鼻くそ。What is that? That's a no. No. I turn around the circle. No, no, no. Here, here, here. Volcano is so hot. And the ash has been so hot. The volcano. Yeah. So. Where's the ash? Where's the ash? Auntie, Mama, yesterday, ちゃんと雑巾したからいないよ。見つけたんさっき。なんだ、見つけたんかい。見つけると嬉しい。Here it is! みたいな感じでさ。で、とりあえず。あのザグラスの息子連れてどっか行きたがってて、で私はめんどくさい、後でこっちが中にのめんどくさいからやめてと思ったけども、知らないとこ行ったと思ったけども、まあアザナスのお父さんとの触れ合いの時間甘いたいな。あれでずっと勉強してたから、怒られっぱなしの勉強してたから、だからまあでザグラスも一緒に過ごしたいから、だからもう今のうち行ってくださいみたいな、今いないけど気づかないうちに帰ってきてくれたらいいなみたいな、じゃないとお出かけ好きな子だから、僕なしでお出かけしたってなっちゃった日に大変なことになるんですよ。でもね、アザーナスもかわいそうだからさ、お父さんとだけ、自分とお父さんだけの時間みたいなのが欲しいかもみたいな、ね、甘えたいから。はい、これできたかもしれない。見えてるかどうか分かりません。やばい。我ながら美味しすぎるこれ。ママこれちょっと味見しないとダメよ。あなたたち二人、これ味見して。ちょっと待って。ジュエちゃん、あーマミすんごい美味しいの。これまずカーカンね。かわいそう、ちょっと待ってね、ジュエちゃん、はい、いいよいいよ。どう、美味しい、あーマミ so happy。 美味しいね、美味しいね、美味しいね。You want more? Mm-mm. もういいって。You want more? I don't want. なんかすごい傷つく。I don't want. はい。
味しくない？もちろん美味しい。また変だった。これなんていうの、これ豆インゲン、インゲン、インゲン、インゲン豆をさっきのあれのとやってグリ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 で、ちょっとあのガーリック、ソーセットガーリックを練ったやつを入れて出します。Joel is so happy. Aww, mommy's so happy too. Joel is so happy too. Aww, that's nice. Let's play with more. Yeah, come, mommy, play with you. I want to see you both on there. いいよ、一緒にやろうか。お兄ちゃんとこっちゃった。お父さん、もう出る時間よ。ハビピダグラス、タイムトゥゴー。Today is your Friday. Tomorrow you're off. Yay! You slept? どうも、お化けです。T シャツ買えちゃった。なんかあれね、きつくなっちゃってて太ったな。家にばっかりいると太るよねっていうのはいいわけで、ちゃんとエクササイズをしない私。ママにいつもデブデブって言われてる。反対のことだからしょうがないけど、デブとは言わない、痩せなさいっていう、イコールデブでしょ。まあいいや。はい、イヤリングが届いた。自分に買ったイヤリング。何これ、こういう俳優さんいるよね。やたらと髪の毛がちょっとやばいんじゃないっていう人、気持ち悪い。カツラみたい、すごい。でイヤリング買ったのよ。イヤリングってピアス、でもすごい安いやつだから多分痒くなる。なんかね、安いやつ気に入らないのもあるけど、これ全部で7ドルだったから、1,2,3,4,5,6,7,8 個入って7ドルよ。絶対質悪いでしょ。ちょっとつけてみたいなと思います。私ね、あの針がね、あまりにも太すぎるとダメなの。細いのがいいの。細いのがいいの。ね。あの、多分小さいからか分かんないけど、太い。太いの。ダメなの。やめなさい。やだ、もう。何言って。はい。今日はダメダメ。可愛くない。愛車です。でもいいの。だって安いピアスが届いたから。意味わからない。みんななんか嫌なことがあったっていうコメントを見るけどさ、嫌なことあるよね。でもね、嫌なことっていいことの始まりなんだって。嫌なことがあるといいことが倍になって起きるから、嫌なことがあると、あ、この後いいことが起きるんじゃないのっていうのをちょっと期待してるといいと思う。昔の言い伝え、私が言ったわけじゃないけど、でもね、結構私も、もう嫌だっていう時、その後必ずいいこと起きてる。からいいと思う。嫌なことっていつも起きますよ。はい、で私気に入ったのをまず見せます。ちょっと気になるの、はい、
第1位じゃないけど1個目、これ三日月ん、あ、こんなんなんだ。三日月、こうやった方がいいの。三日月ハート、こうやるの。ハート、ハートつけてみよう。やっぱりこれ太いわ。入ると聞いたいし。まあ、やだもん。入らない、太すぎてやっぱ休もうどうしよう、アナウンスの母ちゃんにあげようかな入らないわ。オーマイガー、どんだけ見見えない、穴が小さい。ここは入った。入ったけど、入ったはいいけど、はあ、どう？私ここの毛ってさ、はい、あ、空だっけ、はい、まずクローズに行くしなきゃ、はい、うん、OK。この穴の方が大きいのかな。ここでやりましょう。はい。第1位。でも痒くなってる。もうそろそろ。もう早速。あ、だから太いのよ。太いから。ダメだ。安物買うんじゃない。安物買うんじゃない。皆さん。安いほどの。これ可愛いのがあるんだよね、ほら。またこれ、十字架。あとこれ、太陽。見えない、見えない。まあ、こんな感じ。わかります？太陽的な？わかんないよって。雷。全部太いからダメ。羽、棒、なんでこれ、こんなのなかったぜ。いや、あのあれでさ、ハムサ、ハメサっていうのね、っていうのも目があるじゃん。 で人間って嫉妬したりすると目から呪うじゃないけどさ、あ、いいなぁ、みたいな感じで見てると、その目の力で、呪ったりとかするけども、大丈夫？大丈夫です。するけども、で、それを止める。手、止めるっていうので、ハムス。だからこれ、手なんです。手に目。だから、悪い気を、っていう意味が込められる。You brush your teeth? Yes. 歯磨いたの、お兄ちゃんと。Just say good night, mommy. Good night, mommy. さあ、寝てくれるかな？ It's high. Good night. I love you guys. Love you too. Go ahead and sleep. Hopefully you'll sleep. I know, right? Remember the one time he almost slept? Yeah, go ahead and sleep. I slept good? Yeah, you slept good. Good night. 絶対戻ってくるよ。絶対戻ってくるけどね。あのね、子供部屋に寝かす練習をさせたいんですけど、どうしてもダメで。だから、ここだよね、はい。今日はちょっと、少しずつトレーニングさせて、今、兄ちゃんと寝るって言ってるから、じゃあどうぞどうぞ、絶対帰ってくるけどね。でも少しずつそうすれば、お兄ちゃんと寝るようになるかな。そうすると私が寂しいんだよね。汚い。ここで一人で寝る。でも、ね。お兄ちゃんと一緒に寝るようにさせないと。
とりあえず、ダグラスとママのプレゼントをささっとラッピングしました。ダグラスのラッピング、めっちゃ汚い。適当。まあいいやと。ママのもオーソドックスのやつ。で、アメリカは自分たちでラッピングするのはい。日本みたいに、そのラッピングセンターみたいなのないです。あんのかな？でも、普通は、プレゼント、何これ？どうした頭？何？気にしないで。もうみんな家族みたいだから。うん。ね。そう、その、バッグがあって、その紙袋。可愛い紙袋の中に入れて、その上からくしゃくしゃって、ちょっと紙を、紙で隠すみたいなのが、まあ、普通なんですね。なんで、ラッピングとか、しまへん。はい。日本みたいにさ、高島屋とかさ、行くとさ、そのラッピングセンターみたいなところにさ、でさ、はい、ラッピングお願いしますってさ、綺麗なお姉さんがさ、まあ、綺麗じゃなくてもさ、さささささって、だからその仕草でもめっちゃ綺麗に見えちゃう、みたいな。ね、プロも私のなんてめっちゃ汚いけども、あのお姉様方がやるときも、ほんとずっと見てるもん、ほんとに。はい。つけてないつける？つけない。今日のベルクマスは今日何お化けが出そうな声でここまでにさせていただきますもう日本はクリスマスイブでもうイブなのみんなそう。オーマイガイじゃあめちゃくちゃ大変じゃんみんな、ね、休めないしかわいそうご褒美しましょうママ一言頑張ってる皆さんに頑張ってる皆さんうん無理しないでね。では皆さんまた明日クリスマスイブよろしくね。よろしくお願いします。じゃあねまたね。バイ。